私は40年間原子力に反対してきた人間です。なんとか原子力なんていうのは一刻も早く廃絶させたいと思いながら来ましたけれども、40年間敗北に敗北を続けてきたわけです。私は原子力に反対状を始めた時は日本には3基の原子力発電所しかありませんでした。東海第一原子力発電所、敦賀、美浜です。それ以降なんとか一機でも建てさせない建てたくないと思ったわけですが、次々と建てられてしまって、現在54機。なんとか事故が起きる前にやめさせたいと思ったわけだけれども、残念ながら事故だって起きてしまったのです。だからもう私の力なんていうのは本当に微々たるもので、何もできないまま敗北を続けてきた。ですからこれからだって私の力ができることなんていうのは知れています。ですから皆さんが私に頼っているようでは原子力は廃絶できません。皆さん自身が切実な問題として考えて、こんな途方もないものはどうしても許せないと本気で思ってくれたときに、きっと原子力は止まると思います。